いいですか。東大仏世間の、大谷と申します。まず私の研究室の、紹介をしたいと思います。協力講座でこの横にある仏世研究所の中で研究活動を行っています。で、分野はスピントロニクスといいまして、これはここに書いてありますように簡単に電子スピンを操る物性物理学と、そういうふうに理解していただいて結構です。で、特に皆さんご存知か分かりませんが、巨大磁気抵抗効果というのが約30年ほど前に発見されました。それを契機にこのスピントロニクスという分野は勃興して発展してきました。その中の重要なことを簡単に3つにまとめますと、スピンが主役なんですね。スピンというのは電子スピンで、これは究極のナノ磁石として見なしていいでしょう。で、原子サイズの磁石が電動物質の場合ですと動いている。で、したがってそのこういうようなですね、面白い流れ方を作りますと、スピン流というものができます。このスピン流というのは核運動量を運ぶ流れとして非常に有用であるということで、今応用にもある。もう一つ重要なのは、磁化というのは再三運動をします。一つの磁場を決めてあげると、その周りを再三運動します。で、それは整流作用みたいなものを持っていまして、非常に応用にも役立つと期待されているわけです。で、そういうものが新しい展開を今遂げていまして、で、それをスピン変換科学といいます。その中では、この熱ですとか音、それから振動、光、電気というものをスピンを媒介としてこう変換することが実験的にも確認できる。こういうものっていうのは将来的にですね、エネルギーハーベスティングですとかメモリー技術の基礎と応用というものでに役に立つかもしれないということで、期待が非常に大きく期待されている分野です。したがって、ここに書いてあるミッションのようにですね、新しい物性を創出しましょう。それから非線形効果をスピンを使って作ってあげましょうと。で、もう一つ重要なのは、これを統一的に理解して理工学にまたがる融合領域を創出しようということが、次の次世代スピントロニクスの原理や技術の開拓につながっていくと考えています。今新しく強結合状態の実現ですとか、キャビティスピントロニクスですとか、ポスターで説明しますが、いろんな分野が出てきています。で、非常に面白い分野ですので、興味のある方はぜひポスターなり研究室を見学に来てください。あと、もう一つ簡単ですが、私のグループは物性研と同時に理化学研究所のチームを持っておりまして、総勢20名ほどで研究を遂行しております。で、いろんな選択肢がありますので、非常に役に立つ、やる気のある学生さんは世界に発信する研究を一緒にやっていきたいと思います。以上、簡単ですがおしまいにします。